こんにちは、佐々木です。本日はメルカリ、商品の写真を出品しましたが、事務局から強制削除されました。この場合、事務局からの強制アカウント削除に対象になるかもしれないので、注意してください。実物の写真画像付きというテーマについてお伝えします。それでは、早速いってみましょう。はい。この動画ですね、LINE アットから質問来ましたので、ぜひね、これ本当にやばいので、ぜひ消化させていただきます。はい。実物の写真、こちらですね。はい。で、これですね。出品の写真を事務局が繰り返し削除されたためって書いてあるので、これですね。確実に、この写真を何度も何度もね、利用しているので、アカウント削除にはなってないんですけど、画像削除されて使えなくなってます。はい。で、これですね。本当にこういう状態になると、どうなるかと言いますと、確実に目つけてますよね。メルカリ事務局に。で、メルカリはですね、今、メルカリシステムも、追跡システムのようなものがあって、ありますシステム。なので、こういうのをや、同じ写真をね、例えばこれ業者の写真と思うんですよね。自分撮ってないかと思います。はい。なので、出品するとしたら、自分で写真撮ってるんですよね。はい。これは確実に写真を、撮ってきてね、コピーして貼り付けてるだけなので、この場合は非常に、良くないですよね。なので、ぜひね、こういった状態になると、すぐかは分かんないですけど、やっぱメルカリからアカウント削除のね、メールと来るかと思いますので、ぜひね、こういった状態にならないような写真ですね。同じ写真をね、10枚とか20枚、30枚撮って、それをね、バラバラに使って、追跡されないようにするとかね、そういった方法でやっていただければ、こういったメールは来ないかと思いますので、ぜひね、こういった写真を使わないようにメルカリで出品してね、販売していただければいいかと思います。はい。はい。LINE 登録お願いします。LINE 登録していただきます。30分無料コンサル。10万円稼げる。マル秘マニュアル。プレゼンします。日経の散歩。お願いします。あと、YouTube カスタマイズは受け付けてません。LINE の登録によろしくお願いします。本日は、サウミいただきありがとうございます。番組登録お待ちします。よろしくお願いします。ありがとうございました。